その程度なの？何をブス？黙れチビ。チビチビチビ。チビじゃないし。注目よ。お供いたします。リーチ。押しなさい。何見てんの？スローチタイム。お嫁さんみたいだね。もう一押しです。ヒステリアチャンス。さああっちを取る。時間がお姫様ヒステリアモード行くぞ。撃てヒステリアノルマーレ。撃てネクスト。撃てネクスト。撃て撃てネクスト。撃て次だ撃て仕留めるぞ。知らせるものなら知らしてみやがれ。私の奴隷になりなさい。ブラストミッション入ります。はっやっリコちゃんアイサーいくよ。よっしゃやっちゃえ。はい、私は一発の中断。とどめは任せなさい。決めるわよ。手加減しない。押しなさい。覚えておくのじゃ。スタック捕らえた。助けてくれ。また鼻の下伸ばして。リーチだぞ。押しなさい。仕方のないやつだ。ピコリン行ってきます。なんなんのそれ。お主も好きよの。ある晴れた日に時間がお姫様ヒステリアモード行くぞ。撃て仕留めるぞ。知らせるものなら知らしてみやがれ。私の奴隷になりなさい。トルネード魔像を同時に撃ち抜くよ。分かってるわよ。
魔像は全部撃ち抜いたわ。おとなしく逮捕された。何？手術で場所を変えてもらったの。お前はもらっていく。今夜は俺がリコのために戦う。このグレーモノ、お前は醜い。跡形を残す価値もないわ。リコ！人生の角は花で飾るよ。お前は魔像に頼りすぎてやるよ。別れの花。押しなさい。謹んでお断りするわ。私の奴隷になりなさい。リーチだ。押しなさい。我を続けるんだ。我が名はジャンヌだ。しっかり見ておくんだぞ。お前の姿勢はなぜか心地いい。こうもうまくいくと調子乗りするものだ。あるいはまだ利用価値があるこのプレーだ。私に謝罪しなさい。それだけではダメ。この靴に口づけして永遠の忠誠を誓うのよ。任せたな、リコ。リコ、今助けてやる。私は一発の中だ。とどめを任せなさい。決めるわよ。手加減しない。押しなさい。仕方のないやつだ。気に入っていただけましたか。アリオ奪還作戦開始。仲間がやられて黙ってられるかよ。ではこれをいけるのは2人。白雪さんが適任でしょう。私がバトラを引きつける。ピンちゃんはアリアン。分かった。ピンちゃんここだよ。アリアンの入れて。よし、行くぞ。ヒーロー国はグーミンども。こっからが本番よ。私も弱い王様に仕えるつもりはないよ。日本のまずいよ。その言葉、ファラオへの冒涜とすれ。はい、かまーし。ほと
奇想天竜。覚悟してください。押しなさい。つまらんの。難しい注文なのだ。できなかったらあややをもらうぞ。リーチだぞ。押しなさい。今度は王だぞ。アサルトクエスト右打ち。手を走れ砕け散れ。これで決める。いいんでしょヒーさあ悪い今度はお仕置きの時間だ。エスコートは任せて頼む。とどめだ。我が聖剣に切れるものなどない。ここを貫け。右打ち。アサルトクエスト。ニコのスイッチ入っちゃった。ヒステリアアラート。あ、キンくん、ゲームしよう。ゲーム。押しなさい。ここを打つんだよ。右打ち。こんなもんよ。アサルトクエスト。引き受けた。この不愉快だ。教育が必要ね。今よ刑事。押しなさい。身の程をわきまえなさい。感謝しなさい。ここを打ち抜け。
「